はいどうもポイカです。今回は6月20日に発売したファンタジア文庫の新作が4作品ありましたので、そちらの感想を話していこうと思います。そしてお試しにスライド形式で動画を作ってみましたので、見慣れないかもしれませんが、よければ見ていってください。評価は1から5段階でやっていきます。よろしくお願いします。早速参りましょう。まずは1作品目、正しい勇者の作り方でございます。評価で言うと最高評価の5ですね。今月初の最高高評価です。めちゃくちゃ面白かった。読む前から4作品の中でダントツ期待値が高かったんですけど、まあ面白かったです。あらすじは、魔王を追い詰めるも倒せず引退した歴代最強の勇者ブルムが、次世代の勇者を決める勇者選抜試験に集められた100人の勇者候補生の前で、本当は魔王にたった一撃を与えただけで僕は負けたんだと衝撃の一言を告げるところから始まります。そして魔王の強さを身をもって味わってるブルムは、候補生に対してシンプルな強さだけじゃなく、魔王以上の残虐性と冷酷さを併せ持った勇者を作るべく、ブルム自ら候補生を惨殺していきながら最強の勇者を育てていくといったストーリー。いや本当に良かったです。まずあらすじの血生臭さが全くファンタジア文庫らしくないんすよね。なのでもしかしたら本当は殺さないんじゃないかとか思ったんですけど、読んだ結果比喩でも何でもありませんでした。100人いる候補生は様々な試験であっさりと死んでいきます。そこそこ重要そうに見える人物もあっさりいなくなる展開は、さながら死亡遊戯で飯を食うに近かったですね。勇者候補生たちによるデスゲームで間違いなかったです。いろいろ面白いところがあったんですが、特に良かったと思うところは、勇者として真っ当な価値観と正義感を持ってるやつが一番苦しむというところですね。勇者というのは人族全ての期待を背負って魔王を殺す者、人類の希望でなくてはならない、そんな勇者として当たり前の価値観を真っ向からぶち破る展開は新鮮でしたし、衝撃もやっぱすごかったですね。しかしそんなぶっ飛んだ展開でも違和感がなかったのは、前時代の勇者ブルムがいたからだと思います。やはりこいつがキーですね。さっき言った勇者として当たり前の価値観で育てられたブルムが魔王に全く歯が立たなかったと、だからこそこんなイカれた試験をしているんだという理由がしっかりしてるので、ぶっ飛んだストーリーで狂ってるなと思いながらも、どこか納得しながら読むことができました。次世代の勇者はこんな試験をしてでも育てないといけないんだと、実際に魔王の強さを目の当たりにしたブルムが言うなら、読者は納得できますよね。勇者候補生にとってはたまったもんじゃないでしょうけどね。この勇者という肩書きに幻想を持ってる新時代の英雄候補たちと現実を見てるブルムの乖離が非常に良かったです。そして主人公は勇者ブルムの弟子を名乗るイフという男です。勇者になれるのは女だけだと言われている世界で、唯一男として勇者の印が発言したんですよね。そしてブルムからは勇者になってはいけないと言われていたんですが、最強の勇者を誰よりも近くで見てたからこそ俺も英雄になりたいと思ってしまうのは必然。憧れは止められんよ。周りの候補生は全員女性ですから、冷やかしとか白い目を向けられながら試験という名の勇者ゲームが始まるんですが、イフが僕は好きでしたね。この試験の全てが薄々間違いだらけだと分かっていながらも腹をくくって歩みは止めない感じ、全てを救うのが勇者のはずなのに人族同士で犠牲を出しまくってるこの試験、その上で生き残ってもそれはもう勇者じゃないだろうって気持ちも分かるし、でもそのやり方で歯が立たなかったブルムっていう存在がいるしで、感情がぐちゃぐちゃになりながらも進むしかないと。そしてその他の候補生も勇者に崇高な思いを持つ者や、この勇者ゲーム自体を楽しんでるやつなどなど個性豊かなキャラが揃っていて、めちゃくちゃ面白かったです。この個性豊かなキャラたちのおかげで、こんな地獄の試験もダークになりすぎないように、途中途中で肩の力がちゃんと抜けるように作られてました。かなり無ごくてしんどい読み応えですが、悲しいだけでは終わらない物語になると思うので、今後も期待ですね。こちらぜひ読んでみてください。続いて未来さんは見た目だけ地雷系、評価は3ですね。こちらタイトル通り見た目だけ地雷系な未来さんとの甘々ラブコメです。主人公剣聖のクラスにはみんなの目を引く地雷系ファッションの未来さんがいると、周囲はメンヘラだよやめとけって言ってくるんですが、そんな注意をしてる頃にはもう剣聖は未来さんに籠絡されてるんですよね。未来さんが家に来てご飯を作ってくれる生活をしてるんですよ。なぜご飯を作るのかというところですが、剣聖の両親は蒸発してて、家族は妹と剣聖の2人しかいないという家庭環境なんですよね。一応住む場所を与えてくれる恩人なんかも出てきますが、基
本は2人。そんな剣聖を助けるために未来ちゃんはご飯を作ってるんですよね。しかし料理を作るくらいまで仲良くなった理由っていうところは深くは描かれてないです。お互い事情があるから踏み込まないようにして浅い状態のまま関係だけが進んでるような感じでしたね。その深くは知らない事情をついに知っていくという一巻でした。剣聖はだいぶ世間知らずで空気が読めないタイプの主人公で、思ったことは口に出してしまう、とにかくストレートすぎる男ですね。さらに両親がいないからこそ考え方がいい意味でも悪い意味でも大人になってしまったんですよ。でもその分見た目で判断しない主人公なので、偏見が強い地雷系ファッションの未来さんはそんな剣聖に惹かれていくと。未来さんにも剣聖にも修羅場があって、軽いラブコメかと思ってたら結構読み応えありましたね。剣聖みたいなどんな時でも理智的なやつが感情的に動く瞬間はやっぱ熱いです。そしてタイトルで未来さんは見た目だけ地雷系と言ってますけども、剣聖と関わるうちに中身までだんだん依存気味になって地雷らしくなっていってるのが良かったです。全員不器用で思いを伝えるのが下手なんですよ。かなりめんどくさくて、ほんと恋愛の序盤も序盤の感情を知るような話でしたね。ラブコメというよりラブストーリーに近かったです。ただ出会いから描くのではなく、最初から籠絡されてて最後に思いが語られるみたいな構成だったので、そこで好みが分かれそうですね。僕もねその構成そんなに得意ではないんですけど、ストーリーは面白かったので評価3としてます。気になった方はぜひ読んでみてください。続いて隣の席の高根の花は僕の前世の妻らしい、今世でも僕のことが大好きだそうです。僕の評価は4ですね。非常に良かったと思います。物語は隣の席になった才色兼備で学校一の美女神語りかがりさんがいきなり前世の妻を名乗ってくるところから始まります。異世界ファンタジーではなく現代ラブコメなのにとんでもないことを言ってますね。そして戸惑うクラスメイトや主人公オーラを意に介さず、人前でも腕に抱きつき手料理を食べさせ、放課後デートへ繰り出したりとオーラの生活にぐいぐい入り込んでいきます。当然オーラには前世の記憶なんかないので、もう一回好きになってもらうようにかがりさんが積極的にアプローチする様子がメインでしたね。オーラの全てを知ってるかがりさんと何も知らないオーラの会話は当然すれ違いまくってて、そこがコメディとしてめちゃくちゃ良かったと思います。ただ美人だからセーフなものの、やってることは完全にストーカー。喋ったことないのにいきなり妻だと言ってくるっていうね、そんな突飛なスタートなんですが、前世で妻だったっていうのも納得するぐらいオーラのことをとにかく知り尽くしてるんですよね。今世では喋ったこともないのに、それによってからかってるんじゃなくて本気でオーラを好きなのがわかる描写が多かったのが良かったですね。控えめに言ってベタ惚れでしたからね。知性を感じる見た目から繰り出すぶっ飛んだ発言が最高にギャップで好きでした。そしてオーラのキャラも結構好きで、基本地味で冷めてて何にもやる気ないみたいな感じなんですけど、目立たなくてパッとしないことももう開き直ってるんですよね。自虐ボケじゃないですけど、この吹っ切れてる感じ僕は好きなんですよね。自分の思い全部を内に溜め込んでしまう性格というか、これまでの生き方や家庭環境のせいで吐き出す方法を知らないが近いような感じですかね。そんなオーラの壁をかがりさんが前世の妻という武器で真正面からぶち壊しに来るんですよね。そしてオーラも何かに引っ張られるように心を開いてしまうと。明言はされていませんが、まあ前世でのつながりが要因でしょうね。前世で夫婦だったらしいことを考えると必然的に引き合わせたんでしょう。だから運命の話でしたね。前世の妻らしい高根の花と今世でどうなるのか、何でも知っている恐怖感が安心感に変わる純愛ストーリー、気になった方はぜひ読んでみてください。最後4作品目、校内三大美女の日もしてます。こちらの評価は3ですね。みんなが憧れる校内三大美女を主人公 K が成り行きで助けたら熱烈に好かれてしまうところから始まります。 K は家が貧乏なので、妹の学費のためにバイトのことしか頭にないような男の子なんですよね。そんな K の事情を知った3人は自分たちのお願いを時給5000円で聞くというバイトを提案すると。最初は雑用とかからお願いされるんですけども、次第に要求がエスカレートしてどうなるのかといったストーリーですね。時給5000円で美女とイチャラブする学園ハーレムヒモラブコメ、もし現実でやってる人がいたらぶち殺してしまうくらいの裏山展開ですね。そもそもヒロインの3人は自作ゲームを作ったりしてまして、黒髪のチカゲさんは VTuber として活動したり自作ゲームの声優をしてて、金髪ギャルの司はイラストレーターとかしてて、ピンク髪の桜子は台本とか自作ゲームのシナリオとかを担当していると。クリエイターの
プロなんですよね、言ってしまえば。なので高校生でありながら K を雇うぐらいの収入はあると。しかし過去の出来事とかいろいろあって恋愛経験とかないんですよね。なのでアプローチの仕方がわからなくてこういうやり方になってしまったということみたいです。結構チョロインに属するタイプの女の子でしたね。そして K は女の子に守られるような情けない主人公なんですけど、そのめめしさが逆に警戒心を抱かせず3人の心を開く要因になってましたね。僕は主人公は男らしい方が圧倒的に好きなんですけど、ケイは楽してお金はもらわないって決めてる真面目さや、途中途中でしっかり男を見せる様子があるので、まあなんとかって感じです。そしてお互い高校生なんですけど、雇用主と雇用者の関係なので、ヒロイン側から求められたらある種ケイは断れないんですよね。そういう立場をうまく利用して多少無理なお願いをも通してしまう積極的なヒロインでした。地味なんですけど、最初にまず3人は友達となってから K を助けようとするのが僕的に良かったですね。じゃないとチョロインとはいえ誰でも助けるのかってなりますからね。そんなわけで割と展開にあらは感じましたが、学園ハーレムヒモラブコメというあらすじには裏切らないストーリーだったかなと思います。創作についてあんまり詳しい話がなかったので、そっち方面のストーリー展開は今後に期待って感じなんでしょうかね。雇用主と雇用者から大切な存在になるまで、気になった方はぜひ読んでみてください。というわけで6月ファンタジア文庫の新作が全部良かったので動画にしました。まあやっぱ正しい勇者の作り方が最高でしたね。他のラブコメ3作品もそれぞれ色が違って良かったと思います。今日出た作品すべて概要欄に購入リンク貼っとくので、気になったやつはぜひそちらから購入してみてください。ここまでご視聴ありがとうございました。ぜひともチャンネル登録高評価よろしくお願いいたします。梅雨ですね、憂鬱ですわ。また別の動画でお会いいたしましょう。ではまた。